画像から似た特徴の画像生成をしたい。参照している画像に対して、テキスト2イメージだけでポーズや特徴に関する呪文をプロンプト内に入力しても、なかなかうまく画像生成してくれない時があります。そういった時におすすめなのが、イメージ2イメージになります。画像生成してほしいポーズや特徴があるなら、イメージ2イメージを使うことによってすぐに生成することができます。イメージ2イメージは画像から画像を生成する方法になっています。参照する画像をアップロードするだけで、似た特徴の画像生成が可能なため、テキスト2イメージよりも時間短縮につながるのでおすすめです。この動画では、イメージ2イメージの使い方について解説します。画像をアップロードするについて、ステーブルディフュージョン WebUI を起動したら初期状態では、テキストから画像を生成するテキスト2イメージに設定されています。左上にあるイメージ2イメージをクリックしてください。これで画像から画像を生成する方法に切り替わります。少し下にスクロールしてイメージ2イメージのタブをクリックしてください。ポーズや人物などの特徴を参照したい画像をアップロードしてください。今回の例ではこちらの画像を使用します。リアル、実写の画像からアニメ風のイラストを生成していきます。画像をアップロードするとこのようになりますので確認してください。リサイズ2項目で画像サイズを変更するについて、画像をアップロードしたら次は画像サイズを設定しましょう。リサイズ2項目にある、イグストハイトでは生成させる画像サイズの設定になっています。基本的にはアップロードした画像サイズに合わせましょう。そうしないと画像生成された時に、縦伸びや横伸びする場合があります。三角定規みたいなアイコンは、クリックするとアップロードした画像サイズに自動で合わせてくれます。手動での入力では見間違えてサイズ入力する可能性もありますから、こちらをクリックして自動で合わせてもらった方がいいでしょう。上下の矢印アイコンは、クリックすると横と縦のサイズ数値設定が逆に入れ替わります。プロンプトを入力して画像を生成するについて、画像サイズを設定したらプロンプトとネガティブプロンプトに呪文を入力します。プロンプトに何も入れないままですと、質の悪い画像が生成されるので品質に関する呪文は必須で入れるようにしましょう。今回の例ではプロンプトに、マスターピース、ベストクオリティ、ディテイルドアイズ、ブラウス、ガールを入れて、ネガティブプロンプトに、イージーネガティブ、ワーストクオリティ、ロークオリティ、ノーマルクオリティ、ローレゾリューションを入れています。入力したら右上にあるジェネレートボタンを押して画像生成してください。アップロードした参照画像と生成後の画像を比較した結果がこちらになります。上半身部分は似たようなポーズで画像生成することができました。また、ポーズだけでなく背景の部分も少し雰囲気が似ています。イメージ2イメージはこのように、似たポーズで生成しつつ、背景など別の特徴も引き継いで画像生成したい場合に使います。デノイジングストレングスについて、アップロードした参照画像の影響度を設定する項目になっています。小さい数値ほど影響力が強くなり、参照画像と一致しやすくなります。大きい数値ほど影響力が弱くなり、参照画像から離れていきます。参照画像と特徴は似てはいるものの、全く別の画像として生成したいなら推奨値として 0.6 くらいに設定するといいでしょう。こちらはデノイジングストレングスを0、0.5、1で設定した比較画像になります。0に設定して画像生成してみると、参照画像と全く同じ生成がされています。0.5 の設定では、参照画像のポーズや服装、背景の特徴を維持しつつアニメ風のイラストが画像生成できました。1に設定して画像生成すると、参照画像から離れた別の画像が生成されました。ちょうど良いのが 0.6 くらいの設定数値になるので試してみてください。リサイズバイで2倍サイズの画像生成をするについて、リサイズバイ項目ではスケールを2に設定すると、アップロードした参照画像サイズの2倍で画像生成させることができます。生成した画像の目がぼやけていたり崩れたりする場合は、スケールを2以上に設定することで綺麗に目などの部分が整ったりする場合があるのでおすすめです。リサイズモードについて、アップロードした参照画像と違うサイズで生成したいときには、
リサイズモードのリサイズ&フィルに変更するといいです。この例でのアップロードした参照画像サイズは、横600縦1024なのですが、横1024縦1024に設定して、リサイズモードにあるジャストリサイズ、クロップ&リサイズ、リサイズ&フィル、0点とアップスケールの4つをそれぞれ画像生成して比較してみます。こちらが画像生成した結果になります。ジャストリサイズでは画像サイズが合っていないからか横伸びしています。クロップ&リサイズでは画像サイズが合っていないのですが、参照画像をもとに自然に横と縦を伸ばして維持したまま画像生成された感じになっています。切り抜かれたように見えますね。頭から途切れて画像生成されています。リサイズ&フィルでは参照画像をそのまま維持して範囲外は追加で画像生成されています。この4つの中で最も違和感のない画像生成になりました。0点とアップスケールはジャストリサイズと同じような結果で横伸びしていました。違う画像サイズで生成したいときはリサイズ&フィルを選択しましょう。まとめです。画像生成してほしいポーズ、人物、背景の特徴などがあったときは、イメージ2イメージを使って参照画像をアップロードすることですぐに似た特徴で画像生成することができます。デノイジングストレングスの数値を調整することで、参照画像の特徴を強めたり弱めたりして画像生成することができます。参照画像と違った画像サイズで生成したいときは、リサイズモードのリサイズ&フィルを選択すると良い結果になります。以上でイメージ2イメージの使い方を解説しました。イメージ2イメージではポーズだけでなく他の特徴も生成するので、ポーズだけを真似して画像生成したいのならオープンポーズを使用しましょう。オープンポーズの使い方については概要欄に動画リンクを貼っているので興味がある人はぜひ見てください。アイジェネでは AI 生成に関した情報発信をしています。動画の内容が良ければチャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。